よかったね。キャンプのこと猛勉強をしてきましたから、それをお見せしたいです。準備ならランジに任せて。ほら、お肉もこんなに。おお、すっごい量。これだけあれば食べ放題だね。そうだ、木の棒で火を起こす動画見つけたんだ。挑戦してみようよ。あ、私もアニメを見て火起こしの流れをノートにまとめてきたんです。これも参考にしてください。二人が起こした火でじゃんじゃんお肉を焼くわよ。しっかり撮影してしっかり食べるのよ。私がしっかりしないと。ううん、なんでもない。あ、バスケ部の部長さんたちも来たよ。おはよう、待たせたかな。いやいや全然だよ。みんな今日はよろしくね。そうかしこまらないで、みんなで楽しもう。これがあなたたちのテント、組み立てられる？お任せください。キャンプ完全攻略ノートがありますから。へえ、勉強してきたのか、えらい。じゃあ任せるよ、何かあったら呼んで。ランジも手伝うわ。どうしたらいいの？まずはテントにポールを通しましょう。オッケーって、これもうポール入ってるみたいだよ。え、ここに説明書があるけど、これワンタッチで組み立てられるって書いてある。そうなんですか。ではテントの設営はその説明書を見ましょうか。先にシートを敷くみたいだね。あやむ、そっち持って。うん、それランジュちゃん、こっち手伝ってもらっていい？任せなさい。何をしたらいい？ここ押さえてて。わかったわ。説明書見るからちょっと待って。こうかな。ではロープで固定しますね。これはアニメで見たんです。えい、面白そう。ランジもやるわ。待って、ペグの向きが逆かも。本当だ、これじゃロープが抜けちゃう。すみません、アニメだと向きまではわからなくて。もう満体ら、直せばいいだけ。ほら、やり直すわよ、せつな。はい。ここで寝ながらおしゃべりするのね、楽しみだわ。部長のとこ手伝ってこよっか。あ、どうしたの、アイちゃん。向こう、とっくにテント立てて火起こししてくれてる。私たちが終わっていない中、全部やってくださったんですね。火起こし、したかったですが、また今度挑戦します。私たちは調理を進めませんか？お肉はランジュに任せなさい。次こそはこのキャンプ完全攻略ノートを活用します。
食べられる野草のリストがあるんです。食べられる野草は、せつなちゃん、野草はみんなで一緒に探しに行こう。お料理もみんなでやるのが楽しいよね。それもそうですね。では向こうの皆さんを誘って野草探しに行きましょう。